アイルランドで史上最年少37歳の新しい首相が誕生しました。アイルランド議会は9日、バラッカー前首相の辞任に伴い、サイモン・ハリス氏を新しい首相に選出しました。ハリス氏は37歳で、アイルランド史上最も若い首相となります。ハリス氏はこれまでに保健相として新型コロナウイルス対策を牽引するなどして評価を高めてきました。アイルランドでは来年までに総選挙が行われますが、地元メディアはハリス首相が率いる与党統一アイルランド党が支持率で最大野党のシン・フェイン党にリードを許していて、ハリス氏は厳しい舵取りを迫られると指摘しています。